Noob Jam. Hello, and welcome back to Dragon Ball Z Kakarot. Today, main mission over yonder. Because there's no side quest for me to do. None. So let's go. Bakemono me, Matiru. Clothing? I don't remember that. Mitsuketazu, bakemono me. Nanda? Koitsu kara Goku ya Vegeta? Frieza no ki mo kanjirareru. Nani mono da kisama wa? Oshieru hisyou wo nai. Omae wa sugu ni watashi no shokuji ni naru kara da. Piccolo daimao. No. Naze ore no nao shitteiru? Itta hazu da. Oshieru hisyou wo nai to. Naruhodo. どういうことだ。思いっきりやれるからさ。 できるものならやってみるがいい。貴様がとてつもない化け物と考えたら勘違いだ。やるではないか。私が完全体ではないとは言ってもな。完全体だと。 Really? It didn't count to that? 完全体になるために人間を襲ったのか。生体エキスをエネルギーとしていただくのだ。そうすることで私はより強くなっていく。<笑><笑> Oh, he's using wild ability. I thought I was gonna do a special finisher if I did that. Oh well.貴様は何者なのだ。なぜ孫悟空やフリーザたちの気を持つ。いいだろう。どうせ貴様は死ぬんだ。教えてやろう。私の名はセル。人造人間だ。生み出したのはドクターゲロの使っていたコンピューターだ。またドクターゲロか。 その昔、ドクターゲーロは戦闘の達人たちの細胞を集め、合成させた人造人間の研究を始めたが、時間がかかりすぎるために断念した。しかし、コンピューターはその作業をそのまま続けていた。 孫悟空、ピッコロ、そしてベジータの細胞を採取し、さらにフリーザ親子が地球に来た時にもまた採取した。ドクターゲロの作った橋のように小さなスパイロボットでな、すでに必要な細胞は集まり、研究は始まっている。 完成するのは24年も未来のことだがな。バカな。ドクターゲロの研究所は破壊されたはずだ。
コンピューターがあるのは研究室のもっと地下の部屋だ。貴様がこの時代に来て卵からそうなるまで3年間かかったのは、一度卵に戻ってしまうと再び熟成するのに地中で3年必要なのだ。なるほど。では最後の質問だ。貴様がわざわざ未来から来た理由は何だ？私が完全体になるために必要な2つの生命体をコンピューターが教えてくれたのだ。それが人造人間17号と18号だ。何？ところが私が動き始めた私の未来にはどうやったのかは知らんが、17号たちはいなかった。しかし運よくトランクスはタイムマシンを持っていたのだ。そこで私はトランクスを殺し、17号たちを求めタイムマシンでこの時代にやってきたというわけだ。なぜこの時代を選んだ？さあな、トランクスのタイムマシンがこの時代にセットされていた。私はスイッチを押しただけだ。そうか。おそらくトランクスが未来の人造人間をうまく破壊することができ、それを知らせるためにセットしていて。コンピューターはこうも言ったぞ。完全体になれば想像を絶するような恐ろしい力を手中にできると。おかげで謎が全て解けた。完全体にさせるわけにはいかんぞ、ピッコロ。トランクス、なぜあいつが？そうか、あいつタイムマシンでこの時代にも。こいつがジンジャータウンの人たちを襲ったのか。そうか、こいつが例の抜け殻から出てきたのか。そうだ、詳しくは後で話す。今はこいつを片付けるのが先だ。この場は退散するしかなさそうだな。だが17号と18号は必ず手に入れてみせよる。太陽拳！ごはん！しまった！いない。くっそ、逃げられた。この鬼、気配を消してやがる。突然現れた2つのバカでかい戦闘力を持ったやつのうち1つはかき消えたが、もう1つは残っている。何者なんだ一体。ピッコロだと？話せ、今ここで何があったのか。天津飯もこっちに向かっているようだ。奴が着いたらまとめて話す。その前にこれだけは聞いておきたい。なぜ急にそれほどの戦闘力をつけたんだ？神様と再び合体したんだそうです。それだけで？ふざけやがって。どいつもこいつも宇宙一のスーパーサイヤ人をあっさり出し抜きやがって。頭に来るぜ。なあカカロット。来た、天津飯だ。わかった、すべてを話そう。なるほど。セルが完全体になるのを阻止するには奴を何とか探して殺すか、17号18号をやはり探して殺すか、そのどちらかだ。俺はまだそれほどでもないパワーのうちにセルを倒すしかないと思うが。せこい作戦ばかり立てやがって。合体したいんならさせてやればいいだろう。俺は敵がどうなろうと構わん、ぶっ殺すだけだ。甘く見るなベジータ。
俺たちの手に負えなかった17号たちをセルは遥かに超えるというのだぞ。この俺に偉そうな口聞くんじゃねえ。俺は超えてやる。必ず超えてやるぞ。スーパーサイヤ人をさらに。スーパーサイヤ人をさらに超える。なあ、これから研究所に行って未完成のセルを破壊しても無駄か？いえ、破壊しておきましょう。少なくともこの次元の未来ではセルは誕生できなくなります。よし、クリリンとトランクスは研究所に行ってくれ。俺と天津飯はもう少しこの付近を探ってみる。はい。じゃあ見つかりそうになかったらカメハウスに。テレビのニュースを見ていれば位置がつかめるかもしれない。よし、行くか、トランクス。はい。So I'm controlling Trunks now. Experience! スーパーサイヤ人をさらに超える、考えたこともなかった。 Yeah, right? Alright, where am I going? Alright, no side quest. Let's keep going with the main story then. Haha.今からちょっとだけ過去に行って17号とか壊しても意味ないんだよな。はい、多分そっちの次元の未来ではそれでよくてもこの次元には関係ないんです。難しいんだな。 Alright, time travel in this universe is a bit weird, but at the same time it kind of makes sense, right? 弱そうな敵だ。Like, you can't immediately change stuff. Even if you annihilate all your enemies... こっちの次元の人造人間やセルを片付けても、お前のいた未来では人造人間もセルもずっといるんだよな。ええ。それでも、悟空さんたちの戦いから、奴らの弱点を見つけられれば、未来に帰ってから俺が奴らを倒します。Alright. Yeah, like I was saying, it's kind of interesting, because...The present doesn't change, but it creates an alternate future. Yes, いい感じだ。 It's kind of nice. It's not just like a... 見つかるといいな。はい、必ず見つけます。Come on, guys, I'm trying to say something. Stop it. Yeah, it's not just like they can go back into the past and just be like, okay, he's dead before he was born, so there it is, no problem anymore. You know? よかった。弱そうな敵だ。It's kind of nice. Kind of nice.ここだよな。はい。どうする？もう破壊しちまうか？いえ、その地下の研究所の中も調べてみましょう。もしかしたら人造人間攻略のことで何かヒントが手に入るかも。それもそうだな。よし、行ってみるか。 Krillin and Trunks checked both the interior and underground facility at the lab.After they destroyed the entire lab in order to prevent Cell from fully developing. Afterward. やったな。ええ。これでこの時代にセルは生まれずに済みますね。それにしても思いがけない収穫があったな。お前が地下を調べてみるって言ったおかげだよ。まさか、17号たちの設計図を見つけられるとは。これを。母さんに見てもらえば、奴らの弱点がつかめるかもしれません。あ、それで、あのクリリンさん、見つけたこの設計図を母さんに届けてくれませんか？え、一緒に行かないのか？俺、父さんと一緒に修行をしてみようと思うんです。もし本当にスーパーサイヤ人を超えられるのなら、俺も。でも。ベジータが一緒にやってくれるとは思えないけど。かもしれません。でも一人でするより対戦しながら修行した方がはるかに伸びが早いのは父さんも分かっているはずです。そうか、覚悟はできてんだな。分かった、頑張ってこいよ。はい。 Experience. Where are we going?Who am I following? I'm guessing Trunks, but I don't know. クリリンと別れたトランクスはベジータの元へ向かい、
一方でクリリンは設計図をブルマの元へ届けた。ドクターゲロの天才的な頭脳を惜しみながらも、ブルマたちは人造人間の弱点を探り始めたのだった。そして2日が過ぎ、3日が過ぎていった。ピッコロたちはカメハウスを起点にセルの行方を追っていたが、巧妙に姿を消すセルを捉えることはできずにいた。何もできぬまま、ただただ人々が襲われ続けていた。例の怪物が今度は南地区48地点の町に現れたようです。すでに住民の半数余りが、今度は南地区か。くそ、まだ間に合うかもしれん。行くぞ。頼んだぞ。しかしセルめ、むちゃくちゃやりおるわい。アンレ、みんな行ってしまっただか。ごはんちゃんも、ごはんちゃん気ぃつけるだぞ。うまく見つけることができればよいが。あ、悟空。お、もう大丈夫なのけ。あ、病気はすっかり治ったさ。よかっただ。心配かけて悪かったな、父。カムシンニのじっちゃも、よう回復した。ところでさっきみんなが出てったみてえだけど、もしかしてセルっちゅうやつか。そうじゃが、なぜセルのこと。夢の中でみんなの話聞いてた。大体のことは分かってる。なんと、オラも修行しねえとな。もう戦う気け。ダメだ、もっと寝てねえとダメだって。心配すんな、まだ戦うわけじゃねえ。今のベジータに勝てねえんならオラにも勝てねえから、修行して上を目指そうと思うんだ。スーパーサイヤ人の上をな。スーパーサイヤ人のさらに上を目指すやと。父、ご飯も修行に連れてってやりてえんだが、いいか。冗談じゃねえと言いてえとこだが、止めたって無駄だべ。しょうがねえな、どうせならうんと強くしてやってけれ。父、ただしこの戦いが終わったら今度こそご飯ちゃんの勉強の邪魔をさせねえだぞ。そんでもって悟空さは働いてもらう。あ、サンキュー。行ってくる。Well then, good. こいつで近づけばセルに気を悟られる心配はない。今度こそ。ずる賢いやつだ。近づいても隠れられては探しようもないぞ。ソク、どうやって来たんだ。例の瞬間移動ってやつか。あ、もうすっかりいいのか。まあ腹は減ってっけどな。神殺様な、名前まで合体させるんじゃない。基本はほとんどピッコロなんだ。ピッコロと呼べばいい。ほら、今のまんまじゃ人造人間にもセルってやつにも勝てやしね。ご飯連れて修行に行ってくる。たった一日で一年間の修行ができる場所へ。そうか、精神と時の部屋へ行く気だな。しかしあの部屋で一年間過ごし通せた者はいない。昔のお前もせいぜい1ヶ月がやっとだったはずだ。あの時と今は違う。今度は大丈夫だ。それとあとベジータとトランクスも連れて行く。あいつたちもきっと耐えられる。ならば早く行くんだ。セルは人間を殺しどんどん力をつけてきている。ああ、悟空、聞かせてくれ。フリーザよりもとんでもねえ敵が現れて怖いか、それとも嬉しいか。両方だ。そうか、
諦めてないってわけだな。いいぞごはん、行こう。ベジータたちを呼びに行く。はい。 Experience。 ベジータさんたちはどこで修行してるんだろう。ずっと向こうから木を感じんな。行ってみようぜ。 Yeah, but for a side quest, right?父さん、修行する場所ってどんなとこなの？精神と時の部屋は神様の神殿にあんだ。どんなとこか行ってからのお楽しみだ。はい。So now that this is done, where's the side quest at? It's nowhere to be seen. I see.Well then, forward we go! I don't think I ever made so much progress in this game so quickly. Look at me go. All the game had to do was to remove all side quests from me. And no more distractions. Trunks もいる。なんか嫌がんな。さっさと片付けちまうか。Hey guys. Goku-san!どうだ？特訓の成果は？ダメです。父は俺をただの厄介者としか見てくれてません。その父もこの3日間ただああしてじっと立っているだけで。さすがベジータだ。ぼんやりとスーパーサイヤ人のさらに先が見えてきてるらしい。邪魔だカカロット、失せろ。そう言うな。修行にいい場所を知ってんだ。精神と時の部屋っちゅうんだけど、たったの一日で一年分の修行ができる部屋が神様の神殿にあんだ。本当か。あ、ついてこいよ。別にオラと一緒に修行しようっちゅうんじゃねえから。だけど部屋の定員は二人までだ。時間がねえからおめえはトランクスと一緒に入ってもらうぞ。いいだろう。ただし俺たちが先に入る。いいな。あ。Experience. I love it. I keep getting experience for doing nothing. オラが子供の頃、そこで修行したことがあるが、その時は1ヶ月くらいしか減ってらんなかったくらいに厳しいぞ。上等だ。俺にとってはちょうどいい。Okay.Do I have a side quest now? Nope. All right. Kami's lookout we go. Is Mr. Popo gonna kick Vegeta's ass? 父さん、今度は俺も一緒に修行させてください。俺は足手まといなんかにはならない。勝手にしろ。おめえら仲が悪すぎやしねか？I just wanted to grab things. Hello, Mr. Popo. Well, I wanted to talk to them. It's fine. ちゅうわけで、精神と時の部屋でまた修行してんだけど、いいか？わかった。ついてこい。風呂とトイレ、食料とベッドだけはある。頑張って修行しろ。カカロット、なぜ俺にも修行を進める？俺の最終目標は貴様なんだぞ。今度の敵は多分一人だけでは倒せる相手じゃねえ。そいつはおめえも感づいてるはずだ。後悔することになるかもしれんぞ。お先にすみません、悟空さん。頑張り、仲良くしろよ。熱い。空気も薄いし、重力も何倍もある。それに、何もない。ただの真っ白の空間だ。なるほど、これでいい。こんなところで、父さんと一年間も。おい、一緒に修行をさせてくれと言ったな。まずはお前の力がどの程度か
見せてもらうぞ。あ、はい。遠慮はいらん。かかってこい。行きます。それで本気なのか。笑わせるな。Oh, right, that explodes. I don't know. Oh, E doesn't stop, does it?Oh, I did it. I didn't realize how much damage I was doing, I guess. Cool. お前の力はそんなものか。それとも父親には本気を出せないんじゃないだろうな。そんな、それは。戦いが始まったらどんな相手だろうが相手をぶっ倒すつもりで来い。お前が誇り高い戦闘民族サイヤ人の、そして王族の血を引く者なら当たり前だ。俺は父さんとは違う。ち、軟弱者が。俺の修行の邪魔にならんように叩き直してやる。はい。Well, success. I really feel like I haven't done much, but... 次はあの町を狙うとするか。待っていろ、17号、18号。人間どものエキスを奪い、スーパーパワーアップした暁には、お前たちは吸収し、そして、私は究極の体を手に入れる。もうすぐ、もうすぐは。Oh, I'm getting stuff for doing nothing. Love it. ベジータとトランクスが精神と時の部屋に入って間もなく一日が経とうとしていた。この神出鬼没の謎の悪魔による被害者はすでに数十万人とも言われており、世界中が。やっぱ普通に探してもダメっすよ。気を消したセルが隠れるとこなんていくらでもあるんすから。まずいぞ。もうセルはかなり強くなっているはずだ。精神と時の部屋で修行しているという孫悟空たちが本当にスーパーサイヤ人を超えられるよう願うか。んのよ。人造人間対人造人間、進化するセルの恐怖。クソ、タイミングがいいのか悪いのか。孫悟空はここにいるかな。奴の家にいなかったからここに隠れていると思って来てみたんだが。とっとと帰るんだな。孫悟空はここにはいない。ではどこにいるのか教えてもらおうか。俺たちが素直に教えると思うか。教えなければ無理にでも吐かせるつもりだが。ではやってみるんだな。向こうに誰もいない島がある。そこでやろう。やれやれ、懲りない奴らだ。お前たちは来るな。無駄だということは承知しているはずだ。
奴らのどちらかでも破壊できれば。I got excited when I saw the side quest, but I don't remember what it is. Hello. Nah. Why you're not gonna make a move? Nah, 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 nah. Nah. Look, I don't care what you guys do, but if you're going to do something, then do it already. Nah, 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 nah. What? How about you? There's no point in us conversing. Alright, well, I had my fun. How about you guys? I feel like you can't take him, then get out of there, Piccolo. No, no, no. Alright. I feel so useless. You should. This sucks. There's nothing we can do, is there? No, there isn't. Maだセルが奴らを吸収していなかったのは不幸中の幸いか。This is quite the pickle. Why is everyone calling them android? They look like normal people to me. Yeah, they do. Well, this is strangely lewd, so I'm gonna stop doing it. Alright. No side quest indeed. Alright, follow me, please. Oh, it's actually time for me to call it quits, so next time they're gonna follow me and we're gonna fight them. But right now I'm gonna call it quits. So, thank you very much for watching, and if you could help me out in growing my channel by pressing all of the good buttons under this video, that would be greatly appreciated. And with all of that said, I bid you a glorious day. And I do hope to see you in the next episode of Dragon Ball Z Kakarot. Buh-bye!